忙しい。あいつに触りたい。
学校は。この校舎、今誰もいないって。自分からするときは、俺がどんなに言ってもやめないくせに。パーティーできなくなっちまって。俺ももう少し慎重に聞けば。マジでシゲのやつどうしちゃったんだべな。複雑だったんでしょう。複雑？好きは好きだろうから。そうだよ、シゲのやつ、瀬田川のこと大好きなくせに。あ
大芝居以外で初めて友達ができたんです。なのに俺は最低で、その友達が離れたとしても、たとえ離れたとしても、大芝まだ機嫌悪いままか。福重ずっと気まずいなんて嫌だよな。福重、おお、ゆうげ、俺俺しげです。今からそっち行くわ。康介さん、そうか、福重かな。すみません、こんなことに。お前のせいじゃねえよ。やっぱまずかったか。はい。なんも、後日また改めて怒られるわ。すげえ気になるんすけど。それでお前はどうしたいんだ。あ、俺は俺のせいでみんながギクシャクしてて、でもあれだけ拒絶されてるのに無理に話しかけたりできないし、どうしていいか。マサヒロさん。お、はい。お前のせいじゃないって先生最初に言いました。すみません。すみませんも2回目だから。あたたたた、脳みそ出ちゃう。ああ、お前はな、どうしてそんななのかね。はい。お前、友達と喧嘩したことねえだろ。はあ、友人で大芝くらいでしたから。変わらない、なだめるような手の動き。いいか、ちっとくらい無視されたって胸ぐらつかんででも振り向かせろ。ああ、何が気に入らないのか聞いてやれ。なんでこの人はこんなに優しくて頼りになるんだろう。そしたらお前も言いたいことをしっかり言えばいい。俺はよっかかってばっかりだな。つうか、お前がどうしたいかでいいんだ。シャキッとしろよ。今日すごく先生っぽいですね。惚れ直したか。はい。ああ、惚れてるって言っても変な意味じゃなく、男気っていうか男惚れっていうか。あ、変な意味でもいいのか。やめた。え、次もお前からしてくれ。イエーイ。マジかよ。ダーツ買ったら東高の子紹介して。ふっぜ、エロパワーうぜえ。ユンゲのグループとつるむようになって数日。なにエロパワーって。こいつらのノリさっぱりわかんねえ。なんで今の話で爆笑できんの。あいつらなら。え、コーナー曲がらない。見て、最近会った子からのメッセ、ハートまみれ。やべえ、カズくんモテめすぎ。なんか一緒に文字が。セキマン、ラブレタテボリー。つまんない。そんなことねえよ。みんなと喧嘩でもしな。受け入れられない方が絶対悪いみたいな。もういいや。瀬田川のやつがさ、大芝の兄の方と付き合ってんだって。え、ああ、しげくん、それ知らなかったの。誰から聞いたんだよ。だって隠してないじゃん。瀬田川君、大芝先生と話すときめちゃくちゃ意識してるし、大芝先生は逆にニヤニヤしてるし、
そこはかとなく漂う雰囲気が。で、それが分かってどうなったの？キモいって言った。そりゃダメだ、シギ君。先に言ってくれれば俺だって、きちんと説明してくれれば、たちなのに。だからだよ。友達だから言えなかったんだよ。委員長、なんで足上がってんの？何？下げて、足下げて。お前ら笑うんじゃねえよ。委員長、コーナーを曲がるときはさ。捨てるな。その子だって本気で掘ったかもしんねえだろ。意地張ってこんなところでなくしたらもったいないよ。お疲れした。胸ぐら掴んででも振り向かせろ。次もお前からしてくれ。自分から。もしもし。うん、そう、そのゲーセン。わあ、近いね。じゃあ。ちょっとこっちから帰るわ。ことは悪かったけど、そこまでの態度取られるような覚えはねえ。キモいとか言い捨てて帰ったり、シカトしたり、ガキくせえことしやがって、何が気に入らねえんだよ。言えよ、言え。どうせ俺が悪いですよ。はいはい、言うよ、言いますよ。しろよ。じゃあ聞くけど、その大柴と長谷倉の時は普通だったろ。それが、そのなんで。俺が美しくないからか。かっこいい。お前バイトしてるし、うまい飯作れるし、優しいし、背も高いし、今みたいに短歌切ったりできるし、かっこいいじゃん。そんなお前が、あんなおっさんと付き合ってるって事実が全く受け入れられませんでした。やめろ。そこは自分でも考えないように必死なんだよ。無理だろ、考えるだろ。男子高校生だぞ。だってお前らやめて。それが急に明らかになってみろ。ショックでポロッとキモいくらい言っちまうわ。それをみんなが寄ってたかってさ。わかる、分かってしまう。それに長谷倉といつの間にか仲良くなってるし。ああ、俺らの方が先に瀬田川さんとつるんでたのに。俺とももっといろんな話してほしい。分かった。仲直りしたし、シゲも反省してるし、あれはさすがに。おいたをしたら一回庭で飯。これ、イニシエより伝わる大柴家の秩序なり。次こういうことあったら、勢いで言い合いしないで、ちゃんと話そうな。はい。
一時はどうなるかと思ったが、あの時吉田が見てるって言わなくてよかったよかった。は？珍しいことをしてくれようとしてたからな。止めるかどうか葛藤したわ。ま、結果オーライってやつだな。あんなに怒って福重、くれぐれも友達でな。このおっさん、もうちょっとかっこいいと思ってたのに。まあとりあえず解決してからよかったべ。本当によかったのかな。ピーマンあげる、ハセクラ。うん、ケンスケ。We all want to have a fresh and clean home. While part of it is up to us, we can put certain house plants to keep the air in our home clean quite effectively. Fortunately, NASA's Clean Air Study helps us discover which plants are excellent indoor air cleaners. Filtering out pollutants and toxins in the air is extremely important. With toxins invading our body from our air, food, water, clothing, cosmetics, shampoos, soaps, etc., not being aware of what we're exposed to can raise our risks of disease. Then, you and your family breathe this air all day long. This is why it's so important to choose all natural cleaning products, as much as you can. Whether you live in a small apartment or a big house, having clean air is of great importance. Plants are excellent for removing carbon dioxide from the air. But some plants are even more powerful than that and are able to remove many other air pollutants, including formaldehyde, benzene, trichloroethylene, xylene, and ammonia. This article will reveal the plants that make the best natural air filters. Plus, they look great and bring positive energy.